はい、何かご用ですか？私に見てほしいと。構いませんが、もし何かが見えたとしてもむやみに怖がったりはなさいませんよ。いらっしゃいますね、あなたをじっと見守る影。とても優しいもののようです。でもあなたのことを少し案じているような。あなたが幸せでいることがそのものにとっても幸福なことのようです。あなたのためにも後ろの方のためにも、どうかあまり無理はなさらぬよう。それでは。バートラム。喋らねえだろ